何やってんだよ。テレビの話。やっぱ長時間会議やってると疲れるね。腰が痛いな、ちょっとね。じゃあ休憩しよっか。休憩しよっか。お腹すいた。あ、ちょっと私コンビニ行ってくるんで、何か買うものあれば買ってきますよ。あ、じゃあ悪いんだけどさ、ちょっとヤクルト1000。ヤクルト1000。1000買ってきてくれ。わかりました。1本で大丈夫ですか。え、ヤクルト1000、1本で。いや、違う、俺が言ってるのはヤクルト1000っていう商品じゃなくて、普通のヤクルト1000本ヤクルト1000。分かるよね、言ったよね。いや、ヤクルト1000って言ったらヤクルト1000本買ってくんだよね。ちゃんと言ったよね、俺。いや、ヤクルト1000。なんでその理解力ないの、お前。なんで そんなバカにされることかな。ぶっ飛ばすぞ、お前。何ですか。なんだよ、バカ野郎。何を言ってんだ、さっきから。じゃあヤクルト1000本ですね。1000本。はい、かしこまり。かしこまりじゃねえよ、ちょっと待て。お前、本当にコンビニヤクルト1000本買いに行くつもりか。え、当たり前じゃん。何言ってんだ、お前、さっきから。だよな、お前は、ね、ヤクルト1000本飲むの。飲むよ、俺はヤクルトを1000本飲まないと乳酸菌シロタ株が足りなくなっちゃうの。とにかくね、みんなね、俺はやっぱり、ね、乳酸菌シロタ株がないとさ、要するに動けなくなっちゃうのよ、2時間で。だからその乳酸菌シロタ株っていうのはやっぱりそのシルト博士がまあ発見したわけだけども、まあ言ってみればそのテレビマンなんかで、ね、特にね、乳酸菌シロタ株っていうのが必要なわけよ。だからまあ、乳酸菌シロタ株がないかって言うと、乳酸菌シロタ株って言ってるだけだろ。なんでさっきからずっと乳酸菌シロタ株、シロタ博士が発見した。乳酸菌シロタ株がそうかもしんないけど、この辺にしかもうなくなっちゃってる、ね、でそういうことなの。そうだよ、ね、いや、そんなにでもヤクルト飲むんだったら、あの会社で契約しちゃった方がいいんじゃないですか。会社で契約さ、昔やってたの。ヤクルトレディがここへ来て、はいはい、毎日来てやってたんだけど、結局あのカーラーのせいでさ、来なくなっちゃったんだよ、ヤクルトレディが一人も。そんなにしつこく勧誘されたんですか。あいつだから乳酸菌シロタ株が足りてないんだよ。イライラしちゃうのかな。そうなんだよ、聞いてくださいよ、うん、え、あいつはヤクルトレディのくせに、うん、ホーナーも、パウエルになっちゃった。ちゃんと言えよ、お前。それさ、自分のセリフなんだからさ。しかもお前が言いたいことだろ。いやいや、コーナーとかパウエルとか。そう、ヤクルトレディーの。お前さ、乳酸菌シロタ株。それも言いたいんじゃないよ、それも。こんにちは。あ、ちょっと今お時間よろしいでしょうか。何、私たちですね、株式会社 S&M と申しますが、今日はですね、皆さんに試していただきたい商品をお持ちしたんですけども。なんか営業来られましたよ。営業来たね。あ、じゃあ、はい、ちょうどよかった。あのヤクルト、ヤクルトもらいたい。すいません、あのそういった商品は扱ってないんですけども。いや、まあまあ、ヤクルトそのものじゃなくてもいいんだけど、はい、まあ、要するに俺が望んでんのは、はい、うん、まあ、言ってみればそのジャイアントシロタ株。ジャイアントシロタ株みたいなことを望んでる。ジャイアントシロタ株なんかないです。あ、フードファイター。いや、シロタ株いるよ、ジャイアントシロタ株。ジャイアント、ね、でっかい、でっかいやつ。いたけど、そんなフードファイター扱ってないんですけども。いや、扱ってないよ、それは、ね、ちょっとうちの商品あの扱ってるのを見ていただいてよろしいでしょうか。はい、はい、こちらでございます、はい、あ、ちょっと待ってください。はい、これってもしかして高速器具です。高速器具、手首や足首につけて、自由を奪って、SM を楽しむ器具です。しかも大変お求めやすい価格となっております。ちょ待って、君たちはじゃあ何、その SM グッズをこうやって売り歩いてるってこと。はい、はい、僕がですね、あのすごい M で、一応こう高速器具を手作りしてるんですよ。手作りしてるんです。その手作りした器具をもういかにも いろんな人に楽しんでいただけるかっていうところで戦ってるんで。戦ってない、はい、そうなんですよ。あのご紹介が遅くなりました。私は株式会社 S&M の進む宮尾。そして彼は、SM アーティストのダン鬼奈々と申します。鬼奈々、まあね、あの見たところ皆さん全員エッチな顔されてますから。ちょっと君は失礼だろ、いきなり来てエッチな顔とか。いやいや、一番エッチそうですね。いやいや、うちは正直言ってそういうの必要としてはな、帰ってもらおうな。もう帰ってもらっていいよ。そうですか。興味があるわけではないんですけど、ちなみにどうやって使うのかな、なんて。あのちょっとこう見るだけなら。何なんだよ、どうしたんだよ。めちゃめちゃ食いついてんじゃん、そういうこと。例えばこれですと、使い方といったらもう
ここにこう手を、ここに足を、で四肢を固定して四肢です。前屈状態で、こう自由をこう奪われるという楽しみ方。楽しいの。楽しいのがね、自由を奪われてね。自由で普段いるじゃないですか。いや、いないですよ。あ、違うんですか。私の家庭です。家庭はちょっとわからないですけど、ね、自由は奪われてます。楽しまれてる。拘束されてる。やめましょう。やめましょう、この話は。それはやめましょう。プレイじゃないんで。足りてるわけではないですよね。でもその自由を奪われるっていう、このやっぱこう普段との非日常を楽しむような、これ以上自由は奪われたくない。ちょっと特殊な方ですね。やめましょう、この話は。やめましょう。まあ僕手作りなんで、全部一応あの水道管とか止めるこの輪っかをホームセンターとかで買ってるんですけど、例えばこう手だけを残して、この足部分外して、ここにこれつけて首手みたいな、最高じゃないみたいな感じの自由の奪われ方もできる。嬉しそう。何の上もできるんです。嬉しそう。それが楽しいの。楽しいとかじゃないです。不自由を謳歌するというか。不自由を謳歌する。セルフ SM という。セルフ、これを自分で一人で作って、一人でこう試す。相手がいなくて、相手がいないんで、どうしたらいいかなって考えた末の、これ DIY というか。深すぎてわからないね、ちょっとね。わからないね。もういいやな、うちはな、それは。いらないって。でもちょっと他にもあるの、なんか。よく聞いてくれました。こちらとかは口では言いたくないですけども。いや、俺も聞きたくない。いや、いいですよ。これは低層体と言いまして、まあこれも作ったんですけど、まあ男性器を、まあ興奮すると硬くなってくると思うんですけど、それをしなくさせるというか。なんでそんなことそんなことなんでするんですか。拘束して、下のこっちの輪っかに、まあその袋の方、あ、こっちから入れて、はい、ここにそのスティック部分が入りまして、スティック部分が入りまして、その袋の裏側の根元の方をここでがっちりホールドする。いやいや、何が楽しいんだ。楽しいとかじゃないんです。いやいや、ちょっと待って、どうなるんですか、それやると。めちゃくちゃいいです。いいの。どう、いいのよ。自分にこれを、この貸してる、うんうん、相手を想像して、その人がどういう思惑でこういう不自由に自分をさせてるのかっていうのを想像して、ちょっとこう興奮して、こうなんとかしよう、なんとかしようみたいな風にあがいてもがいている時間がいいんです。何の講義だよ。何の講義だよ、これは。お一人で家でやってらっしゃるんですか。はい、そうですね。セルフ SM です。セルフ SM。 いつからそういうのに目覚めたんですか。きっかけというか、もう本当に、本当の本当は幼稚園の頃に。幼稚園。友達と遊んでて、うん、遊具の、この鎖の遊具があるんですけど、うんうん、この鎖登ったりする、うん、で、そのいいもんと悪いもんにこう分かれて、うん、こう僕はじゃあ、 あの捕虜するわって言って、うん、捕虜、あのなんかそのいいもんよ悪いもんよりも、その捕まってる、なんか誰か悪いやつに捕まってるやつをやりたいなと思って、幼稚園でその鎖の遊具にこう捕まってる風にこうちょっと自分で絡まって、こう助けてって言ってる役を自分でやってて、であの時なんだろうな、これなんかなんでこんないいのかなってすごいわ、すごいっすね。その時その正体が分かんなかったですけど、後にこういうのがあるって見た時にすごい、あの、あ、なるほどって思って、しっくりきた、なるほどと思った。それは中学校ぐらいの時にインターネットが普及しだして、まあそのネットで見た画像で、うわーって衝撃受けて、これこれって思って、でそっから家にあるもので作り出した、家にあるものですか。で作り始めたっていうのが、その起源というか。起源。高尚なものみたいな。僕で、その時一番最初に作ったのは、襖2枚外してこう三角に重ねて、こう三角木馬みたいな形にして、でそれ親がいない間にこう
裸でこうまたがってみたいなまたがってみてなるほどみたいな。なるほどなんだ。どこになるほどなんだそれ。あの画像とかで見ててこれはどうなのかいいのか悪いのかなとか思って試したいけど、どう試し方が分かんないなっていうのをいろいろ自分の家で可能な範囲で、はいはいはい、スマで作っていって。またがったらどんな感じだったそれは。これあんま良くなくて、あの襖ってちょっと2センチ3センチぐらいあるんですよ、厚みが あるじゃないですか、はい、こう重ねた時に尖らないんですよ。尖らないから本当にただこう乗ったっていう感じになっちゃって、でもこれはでもあの三角木板のせいじゃないなとか、これはその僕がその襖でやってしまったからだとか、うんうんうん、ちなみにそれはもう使用されたやつ今日持ってきた。はい黒いやつ触ってみます。いやいやそれをこう会社で売ろうとしてるってことですよね今ね。はい、我が社ではその僕が実際に使ったものを売ろうと思って試して意味合い変わってくる。分かんないや何言ってんだか、ね、さっきから一つも理解できないんですけど、うん、すごいよね。まあでもですね、あの買っていただけない場合はですね、うん、あのもう泣き落としですね。泣き落とし、まあ、僕ですね、あの30秒もあれば号泣できますんで。どういうこと、うん、一回やってみましょうか。いや別にいいですなんでいいとか言うんですかいいよ買ってくださいよ。涙が出ます。お願いしますよ買ってくんないと。何おまんま食い上げなんすよ。何をやってんだよさっきちょっともう30秒たもうすぐ経ったかもしれない。そろそろ出て一回やめてもらっていいですか。出てる。出てますか出てますかって言われても何なんだお前ら。いやいやこれでも大体これを延々とやってればです、うん、もう皆さん買ってくれますんで。だったらでもどうせやるならあの、はい、こちらの方がこう縛られて同時にあなたがその横で泣いてたら、まあ同情なんか辛いんだろうなっていう感じが出ますけどね。だいぶ理解がありますね。そうか、こっちをつけてつけて大変そうだね。やっぱりね、絶対外れないのがね売りなので。ただ普段は自分でつけられてるんですもんね。まあそうですね、ご自身でね。どうするの、宅急便来ちゃったそういう時。いやそれやばいんですよ。それもちろんあれですか、服はもう着てない状態とかでやるってことですか。もちろんいつも裸ですね。今日は裸です。しっぱだかの状態で裸だと思ってみてください。なるほど、これ足別のつけてます、はい、今こういう、はい、こういう状態で、ますよ。でだいぶ辛いですねおいなんでこんなことになっちゃったんだよ。お前らがやったんだよ大丈夫かよ誰かが買ってくれればこんなことになんなかったんだ。全然わかんないんだよお前やってることが何をしに来たんだよお前助けて助けてください。自分で拘束したんじゃない。自分でかないよ。やってんだろうなよ。助けて助けてじゃないってんだそれでお前は。なあ助けてくださいよ。助けてくださいお前らが勝手にやってることだろう。全然涙出てないです。涙も出てねえしさ。何買わないですか。いやインパクトあるけど買わないよ。そんなじゃ別に。いやじゃあねもうその場合はですね、最後の手段ですけど空手ですよ。空手で威嚇ってんだよ。何泣きながらわけわかんないこと言ってんだろ。実は彼がですね、はい、あの空手の型の中に宮尾進むの動きをうまく入れ込むことのできる宮尾進む空手の有段者なんです。はい、さっきから一つも分からない。一つも分からない。何を言ってんだか分かんないのよ。やるんだそれで。あ、綺麗だ。いや、宮尾進むから何や見たこともないよ。え見たことないし。じゃあ、分かりました。分かってないよ。分かりました。見たことないよ。これもう特別サービスです。特別サービス。特別サービスとかじゃないの。今この SM グッズを買っていただいた方には、さらにサービスで、空手の型の中に
誰が出てきたかを当てるという宮尾進む空手クイズに挑戦するサービスを差し上げます。分かんないんだやってることが。何のサービスになってるそれが。やりたくも理解できないよ。やりたくなってきたでしょ。もうやりたくないよ。いや分かりました。そんなに言うならじゃあやりましょうよ。全然分かんない。分かんないよ。誰がどこで出てくるか、ね、さっきより難易度がすごい。いきます。これが無駄なんだよな、この時間が。いやなんだよな、あの顔がえなんですよね。でも綺麗に、肩は綺麗、うん、いやなんだよ。誰が出てきたでしょ。さっきと変わんねえじゃねえか。どこで出てきたかも分かんないんじゃないですか。さっきと変わんねえだろ。変わりましたよ。宮尾進のタイミングで宮尾進が出てきた。宮尾進じゃないです。宮尾進さんはこうじゃないですか、はい、今は違いました。違いました。今はなんだよ、何が違うんだよこれ。分かんないんです。分かんない。分かんないですか、はい、正解は文枝師匠でした。あーいらっしゃい。いらっしゃい。いやあーじゃねえよお前。あーハマってきたんじゃないですか。あーじゃねえよ。もうちょいで、もうちょいで、もうちょい行きましょうか。いらねえだろ。次行きましょうか。もう一回ぐらい当ててくださいよ、はい、どこで出るか分かんないんでね。だいたいあそこだろ。ここはいいんだよ。絶対出てこねえ。この前奏が嫌なんだよ。肩一緒の気がするんだよ。一回こっち来るだろ。これ違うだ。で向こう行くんだ。向こう行くんだよ。そう、はい、でこの後だよ、この後。そろそろ。ああいやー、田村正和。あー違います。田村正和さんはこうです。分かった分かった。はい、福山雅治さん。あ正解。おっと、いや素晴らしいですね。すげえ、すげえ。おめでとうございます。やったじゃないだろ。ついつい当てて喜んで。ついついないじゃん。なんでお前は田村正和で外してんの。何やってんだよ。まあ、こんだけサービスしたんでね、特にあの正解もされましたし。いやいやいや、これはさすがに買っていただけますよね。いやでもこれ正直さ、はい、いらないですよ。え、最初からそう言ってますよ。えじゃなくて、あんなに反応良かったのに。あの空手はいいけども全然必要ないんで、うん、SM グッズはうちは買いません、はい、じゃあもう今ならもう最近僕が買った、うん、家にあっても今日大きくすぎて持ってこれなかったんですけど、こう檻があるんですけど、その著作権とかその大型犬を入れる檻があるんです。これ最近買ってすごい気に入ってて誰にもあげたくないんですけど、今ならつけます。いらない。いらない。会社に何なんだその檻って。何どう使うのそれは。檻は裸で入るんです。裸で入るに決まってるでしょ。入ってどう、自分が入ってどうするの。入って鍵閉めて、うん、中で。言っちゃった。最悪だ。最悪。いいよもうこいつら。もう言っちゃってない。帰って帰ったもん。帰って帰って。ちょっと。ダメダメダメ。話ができないっすよ。あ、そうそう。私もうあの休憩であれコンビニ行くんだった。休憩しようか。そうだよ。まあコンビニ行こうか。じゃあ俺も行きます。じゃあ俺も行こうかな。みんなで行くか。みんなでコンビニ。ちょっと待ってください。みんなで行こうか。ちょっと話が違う。話が違う。買うと思って。じゃあ走るだろ。つけてごまえ。あ、つけましょうかそれじゃ。じゃあ走る。足の部分じゃあつけましょう。なんだよもう。これめっちゃ大変だ。こんな人前で。よし、じゃあコンビニ行ってきます。ちょっと、うん、ちょ買ってよ。買ってよ。お前なんでこうなっちゃったんだよ。こんなカメラの前、人の前で一人でいつもやってんのに気持ちいい。はい、ありがとうございます。何してんすか、マジ最低の回だな、これ。出ちゃいましたね。オリンピックの新競技に宮尾進む空手が採用。